政権カナダアンバサダーの辻尾真嗣です。よろしくお願いします。はい、星野です。辻尾ラジオ今日も始まりました。皆さんよろしくお願いします。群馬戦の振り返りの前にですね、ちょっとお知らせを一つ入れたいと思います。9月11日ですね、土曜日のアウェー北九州戦なんですけれども、ダゾーン見ながら、ライブ配信で辻尾さんが生解説をするという仮の予定になってます。はいはい、そうですね、ちょっとね盛り上がりたいですよね、皆さんとね。はい、まあ、新たな試みということ で、ね、そうですね、なかなか北九州に行くことは難しいので、まあダゾーンでね、お家でこう楽しんでいただけるような形ができればなと。はい、これどうします、飲みながらします。まあ飲みながらの方が、でも出現とかあったらあれやあ、まあまあ確かに、ね、生配信やからなと思う。でもまあその方がリラックスしてできる気がしますけれども、それも見てみたいですけどねめちゃめちゃ怒る辻尾さんみたいなのはということでね、これまあ19時からかな、試合は。そうですね、うん、ちょっとデータもねたくさん用意しておこうかなと思って、はいはい、思ってますので、はい、皆さんよかったらぜひ見てください。はい、お願いします。お願いします。ということで、昨日の群馬戦ですね、はい、第27節前言金沢対ザスパ草津群馬の一戦を振り返っていきたいと思います。はい、まず全体としてどんな感じでしたかね。まあやっぱりね、アウェイで無失点に抑えたっていうところはかなり評価できるところだと思いますし、まあ、両センターバック含めて守備陣はかなり集中していた印象ですし、まあ稲葉選手に代わって広井選手キャプテンに入りましたけれども、うん、やっぱりゲームは締まってましたし、まあ、もちろんビルドアップのところのミスとかはありましたけれども、うんうんうん、やっぱり守備のところ、ゲーム全体通してのところで言えば、やっぱ広い選手入った方がこう締まるかなっていう印象はありましたね。なるほど。無失点に抑えたのも本当、まあ、久しぶりというか、まあ前回の引き分けですか、岡山戦の引き分けのところでの無失点、はい、あとはもう全部失点して、うん、負けてるというところですね。うん、4試合ぶりに勝ち点はまあゲットしたんですよね。はい、連敗も3で止めた。うん、でも8試合勝利なし、うん、この間が、2分け6敗ということで、そうなんですよね、ちょっとかなり厳しい感じになってますよね。はい、またゲームこの試合1試合見ればね、全然悪いゲームじゃなかったですし、まあ、他の試合に比べれば攻撃のスムーズさとかもありましたし、うんうんうん、惜しいチャンスも作れてたので、もちろんその最後の精度のところは課題ではありますけれども、悪くはなかったっていうところですよね。まあ、ただやっぱりこの流れ、今8試合勝利がないっていうところで言えば、やっぱり僕自身もやっぱり勝利が見たかったですし、サポーターの皆さんもやっぱり勝ち点3取るところが見たかったっていうところが正直なところかなと。ちょっとね、得点が本当に最近取れる気がしなくて、崩すまではいくけれども、うん、本当に最後のところがなかなかっていうところで、うん、この試合に関しては僕はちょっとこう可能性を感じたところありましたし、うん、まあ、島田選手がそのフィニッシュのところにいい形で入れれば惜しいシーンもありましたし、うんうん、あとは丹羽選手も、まあ、ゴールこそなかったですけれども、非常に起点になる動き、うん、背後取る動きっていうのはうまいですし、うんうんうん、ボールの収まりもここ最近で言えば一番収まってたような印象があったので、うんうん、まあ、シーズン序盤のこうパフォーマンスが少し戻ってきたのかなっていう印象はあります。うん、はい、群馬すごく調子がいいところだったんですよね。はい、監督が変わってから負けなしというところで来てたんですけれども、はい、金沢としてのゲームプランは結構達成できてたような感じなんですかね。おそらくそうじゃないですかね。あの狙いとしてるところもつけてたと思いますし、そこはプラン的にはプラン通りだったかなっていうところはありますね。まあ、群馬も連戦ということもあって少しこう重たい印象ありましたし、はい、まあ、ただこうなんかやろうとしてることはやっぱり調子がいいチームだなっていう伺えるシーンもありましたね。新加入の選手がね、大部選手、はい、センターバックか、名古屋とかでこう経験のある選手ですよね。大部選手が入って結構まあディフェンスがしっかりしたみたいな感じで解説は言ってましたけれども、うん、はい、まあ、やっぱそうですね、大部選手と畑尾選手、うん、どちらも経験のあるはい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 、うん、いい選手ですし、うん、まあ、その1個前のね岩上選手もいい配球してましたし、はい、そうなんです。注目選手に挙げるとね、皆さん活躍するんでねまあ前半からね結構、渡辺大樹選手のバックパスが危なかったシーンとか、ああ そ, う、まあ、その後に拾われて、はい、ポスト叩いた、うん、いやあれやられたらほんまに試合終わってたかもしれないですけれども、そうですね、うん、まあ、ああいうのもだからもう立ち上がりですし、もうあんなバックパスとか本当にいらないんですよ、うん、本当にやっぱ前にどんどん前につけていく行けばいいし、ああいう時こそ相手の背後を1回取って相手のディフェンスラインを押し下げるっていうところがやっぱ必要かなと思いますよね。うん、まあ、渡辺選手こう技術あるのでこうつなぎたいっていういいところもあるんですけど、ああいう立ち上がりで相手がこうガンガン前から来てるっていうところで言えば、まあ、少しあそこはこうシンプルにというか、うんうん、少し軽率やったかなっていうところは、うんうんうん、まあ、本人も多分分かってると思いますけど、はい、やっちゃったなと思ってると思いますけど、そうですね、はい、
危なかった。しかし、はい、全体見ててディフェンスラインとか、まあ、中盤から、うん、まあ、ボランチとかもそうなんですけれども、今までだと結構縦に長いパスを入れて、うん、その精度を欠いて跳ね返されたっていうシーンがあったような気がするんですけど、はい、結構無理しなかったような気がするんです。特にセンターバックの2人が、あ、そうですね、うん、行かない時は、はい、ゆっくり回して、はい、気を伺うというか、はい、そういうシーンは多かったですよね。そうですね、うん、まあ、相手のプレッシャーが少し弱かったっていうところもあるかもしれないですけれども、確かに、うん、いいタイミングでボール入れるシーンもありましたし、うんうん、まあ、力也選手初スタメンでしたけれども、はい、まあ、前にこう配球する意識っていうのはあったので、うんうんうん、もっともっとこう自信持ってとか、もう技術ある選手だと思うので、もっと前につけるいいパス出せると思うので、うん、トライしていってほしいなとは思いますけれども、うんうんうん、はい、力也選手がね、今季初スタメンというところで、後半交代するまで、ね、うん、足がつって交代してたので、うん、まあ、かなり頑張ってやってたんだろうなっていう、まあ、そんな感じでしたね。そうですね、やっぱ運動量多かったですし、うんうん、まあね、ボランチはよく、ね、動かなきゃいけないポジションなので、まあ、あとは緊張とかもあったかもしれないですけども、はいはいはい、はい、まあ、いいパフォーマンスだったんじゃないですかね。ちょっとね、明るい材料というかね、はい、うん、残りの試合もまあ、見てみたいですね、またスタメンで。そうですね、はい、まあ、スタメンで言うと、はい、まあ、島田選手と金子選手が、はい、まあ、同時に先発起用ということだったんですけれども、うん、この辺はどうでしたかね、見てて。ね、島田選手はもちろんボールの収まりどころだし、アクセントになるっていうのは変わらなかったですけど、まさかやっぱあそこにね、金子選手が入ると一個こうまた起点になるポイントが一つ増えるし、まあ、金子選手背後取るのもうまいんで、うんうん、あそこのサイドの奥深くでポイントっていうのもできるっていうところで、うん、まあ、良かったかなと思いますけれども、うん、まあ、前半で変わったのでね、はい、そこは怪我とかコンディションの問題なのか、うん、まだこう前の怪我の問題で出場時間を伸ばしたくないのかっていうところはちょっと気になるところではありますけれども、うんうんうん、まあ、あの得点が取れないということは、そのやっぱりチャンスクリエイトの数も少なくなってくるのかなと思うので、うん、はい、やっぱりその島田選手金子選手が両立することによって、いろんな起点でいろんなチャンスが生まれるというところは、うん、まあ、見ててすごく可能性は感じましたね、はい、ここは。そうですね、うん、それは思いましたね、うん、やっぱり金子選手のクロスの精度とかすごく高くて良かったなと思います、はい、まあ、でもね、2人とも途中で交代したのか、はい、3連戦の3試合目でしたからね、うん、そっかそっか、まあ、まあそこもあったかもしれないですね、はい、で後半に、大石選手が頭から入ったんですね、はい、大石選手すごく頑張ってたような気がしますけど、いや、運動量多かったですし、うん、相手もかなり嫌がってたんじゃないですかね、あの動きは、まあ、本当に連続した動きが彼はできるので、うんうん、まあ、もちろん本人はなんかコメントにもありましたけど、最後のクロスの精度とか、まあ、仕事ができなかったっていうところでこう自分自身こう悔やんでたかもしれないですけれども、うん、やっぱりあんだけこう攻守においてアグレッシブに、ね、動いてくれると周りは助かりますし、うんうん、良かったですよね、見ててちょっと気持ちよかったというか、ね、そうですね、はい、がむしゃらさっていうのは本当に必要だなって思いましたね、うん、そうですね、うん、まあ、前向いた時もっとこうガリガリ自分で仕掛けてもいいかなっていうところあるので、うんうん、もっといっていいんじゃないですかね、はいはいはい、はい、大石選手どうですかね、そのアクセントとして途中から交代出場するのがいいのか、はい、頭から行くのがいいのか、うん、どうですかね、まあ、まあ、中盤ね、今島田選手金子選手がいるので、まあ、途中からっていうのもね面白いかなと思いますけれども、中盤の選手は結構激戦ですよね、平松選手も入ったし、そうですね、サイドハーフのところはそうですよね、はい、かなりともいるし、はい、で大谷選手か、大谷選手もいるし、まあ、コンディションのいい選手がカールガール活躍してくれればいいですけれども、ね、そうですね、はい、でその平松選手、はい、湘南ベルマーレから育成型の期限付き移籍ということで、はい、はい、でまあ、ナウでもねお話ししてましたけれども、うん、まあ、あの戦力として取ったんじゃないかということで、はい、もしかしたらすぐ出るんじゃないって言ってたら本当に出ましたよね、はい、そうですね、うん、まあ、まだまだこうお互いの特徴とか分かってないと思いますけれども、まあ、彼はね、あの彼のこう左足のキックの面白いパスとかありましたし、うんうん、ドリブルのキュッっていう速い動きとか、うんうんうん、なんかこう可能性を感じる選手ではありましたよね、うん、そうですね、うん、そのまあ止める蹴るがすごくしっかりしてるなっていう印象を受けたんですね、はい、島田選手に代わって右サイドに入ったんですけれども、はい、あの状況を見てクロスして左サイドに上がっていくようなシーンとかもあって、 ありましたね、うん、はい、変にこうなんですかね、ルールにがんじがらめにされてない感が見て取れたので、はい、うん、あ、なんかアクセントになっていいんじゃないかなって、そうですね、思いました。島田選手はちょっとねこう特徴とか被る部分があるかもしれないので、うんうん、まあ、そこはこうどう使うのか
ていうところはまたこれから面白いところではありますよね、うん、まあ、平松選手ちょっと頑張ってほしいな。そうですね、うんうん、救世主になっていただきたい、ね、なってほしいですね、はい、ということで、まあ、群馬戦だったんですけれども、はい、まあ、全体通してやっぱ点が取れなかったので、そこですよね本当に、うん、瀬沼選手岩田戦で、まあ、流れの中からまあスーパーゴール取りましたけど、うん、はい、じゃ流れの中からしっかり他で点取ったって言えば本当にね、愛媛戦とか、まあ、琉球で大石選手途中から取りましたけど、うん、はい、まあ、愛媛戦とかそれぐらいまで遡っちゃうの で、 そ、 うです、ね、そこの点をどうやって取るのかっていう形はやっぱり見たいというかね、うん、修正していかなきゃいけないというかところは、うんうん、ありますよね。群馬戦に関しては前線の選手がスペースに降りてきて、うん、くさびって受けて細かいパスを回すみたいな動きもまあちらほら見えてたので、そうですね、あ、みんなナウ見てるあれはあれ見てましたね三輪選手なんかもめちゃめちゃ意識してましたからね、まあ、ね、あの、まあ、サイド入ったところ寄ってこいよっていうのがめちゃめちゃ寄ってきてあそこで起点作ってたんで、うんうん、あれやられるとねディフェンスは本当に嫌なんですよね。そうですよね、うん、でもあれがあるから後ろからのパス1本とかも生きてくるわけですもんね、はい、そうです再三これね言ってますけどね、はい、うん、メリハリがやっぱ大事ですよね、はい、いやでもね得点本当見たいな、ね、本当に見たいですね、うん、データ上は本当先制されるとねもう勝てない感じだったので、うん、はい、まず先制されないこと、はい、もちろん先制すること、うん、これ多分どのチームもまあそうだとは思うんですけれども、うん、まあ、データ上金沢も特にそうで、はい、点を取られなかったことはすごくいいけれども、はい、それじゃあ勝てないよということで、うん、まあ、この引き分けはねこう良かったのか、はたまたこうたまたま相手が重かったのかっていうところはやっぱこれからの3試合ぐらいにかかっているところではあると思うので、うん、そうですね、まあ、生かしていってほしいなと思いますね、うんうん、金沢あと16試合残りあるんですけれども、うん、残留のラインで言うと、はい、まあ、あと勝ち点が今27だし20以上欲しいんですよね、うん、20以上あればまあ大丈夫だろうとは思うんですけど、はい、20だったら 47? 47で、はい、まあ、6勝数引き分けしないといけないと。6勝です。やっぱ勝ちがね本当に大事ですね。7勝しても48、まあまあそこまで7勝すればまあまあ十分、まあ、引き分けもそう、うん、そうですね、あるだろうし、ラインがやっぱ6勝になるですね、うん、だ5勝だったら引き分けの数だいぶ増やさないといけない、うん、5の6とかですかね、はい、ですね、いけますかねあと5、6勝いやもうしないといけないですよ。どこに勝てますかね。いやもう下位にはとにかく取りこぼさない、下位もね今ねっていうところは本当に大事ですよねホームではもうマストウィン、そうですね、アウェイでは最低の最低引き分けで帰ってくる、はい、調子の上げてきてるチームが多いですからね。そうなんですよ、まあ、リーグ全体で見たらね本当に活性化してるんで面白いんですけど応援してるチームがある人はね本当に本当ですよ、大変だと思います、はい、うん、松本もね厳しいっすよね。いや松本もね 4-0 で負けたんですもんね、うん、お宮にちょっと良くなってきたかなっていうところで 4-0 4点取られた選手のメンタル本当に、あーそうですか、かなり応えますかどうしたらうまくいくんやろみたいな、これなんつうんですかね、あのどの試合もどんだけ点数取られようが、うん、頑張る気持ちっていうのはあるとは思うんですけど、はい、何点取られたらちょっと心折れかけていくもんですか。いや、 やっぱ3点はくらいいくと、いやこれちょっとひっくり返すのはちょっときついなっていう思いは出てきますよね。まあ見てる方もそうだと思いますけどそうですね、まあ、あとはこんだけ勝ててないと、さっきも言ってましたけど先制点取られるとメンタル的なこうコンディションが落ちるというかね、ガクッときますよね、やっぱり、うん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 、やべえみたいな、こう焦りみたいなものはかなり出てきますね。そうですよね、うん、やっぱその辻尾さん現役でやってた時も先制点ってすごく重要でした、メンタル的な話で言うと。いやめちゃくちゃ重要でしたよ、まだ本当にだから調子いい時は先制されてもいやいや別にこう余裕やろみたいなちょっとまあ取り返せるから大丈夫大丈夫みたいな感じでしたけど、やっぱこういう状況僕もありましたけど、の先制点とか取られるってなるとかなり難しくなりますよね、うん、まあ、相手はやっぱ余裕持ってプレーしますし、うんうん、まあ、ある程度少しこうリスクのないラインを下げて昇格降格がかかってるクラブならよりなおさらやってきますし、うん、なるほど。辻尾さんがもっとこうリスクを犯してっていう話をずっとしてたと思うんですけど、うん、それがね見えないので、うん、なんか前線でいい形でボールを奪っても、うん、押し上げが全然なくて、うん、次の人誰来るんやろっていうような感じになっちゃうので、うん、前へ前へ行ってほしいなっていう思いがあります、うん、そうですよね、うん、またペナ入ったら本当に自分でガリガリ仕掛けに行くっていうところもね、うん、もう強引にシュート打ちに行くみたいな、ね、そうですね、またそういうシーンを見たいですよね、うんうん、だからなおさら大石選手みたいなね、あ、そうですね、ああいう勢いをね、うん、
画面見ててもそうやって感じるってことはね、うん、やっぱそのピッチだと相当脅威になってるんじゃないかなって、うん、はい、ということで、次節町田戦ですけれども9月4日土曜日ホームですね、ありますけれども、町田今、6位ですね。6位まで上がったのか、はい、うん、なんか強いなっていう印象があるんですけど、はい、どんな感じですかね。いや強いですよ、もう前回対戦の時もね、うん、もうめちゃめちゃボール回されて、まあ、勝ちましたけれども、いい選手いるなっていうところと、その選手たちがこううまく連動してやれてるなっていうところは感じたので、うんうんうん、まあ、最近ちょっと試合見てないんであれですけれども、うん、まあ、タレントはね各ポジションにいるので難しい試合になることは間違いないですね。なるほど、まあ、直近で言っても2勝1分け2敗でしょ、はい、でなんといってもやっぱ得点力なんですよね、はい、高いですね、平均 1.52 点、うん、今これ5位かな確か得点力で、失点も抑えられてきてて、これめっちゃいいバランスのチームですよね、うん、まあ、前節がね調子のいい甲府だったんで、はい、順位が並んでたんですよ、うんうん、でそこの直接対決に勝って町田が1個上がって甲府が1個下がったというところで、うん、前回対戦よう勝ったなっていうねそうですね、うん、確か終了間際に大石選手が詰めてオウンゴールだった、うんうん、あの試合ですね、うん、やっぱり先制を許さないとそういうことにもなるということなので、うん、はい、やっぱ先制されないってことはすごく大事。そうですね、まあ、石尾選手がねベンチに入ってたので、はいはい、まあ、そこもこうセンターバック変わるのかっていうところも一つ注目ポイントかなと思いますけれども、でも広井選手庄司選手のコンビがなんか一番安定してるような気がする、うん、見てて そうですね、うん、一番しっくりきてるような感じはしますけれどもね、うんうん、ということでね、町田は今6位で調子がいいっていうところですけれども、ホームなんでね、いやそうですよ、うん、本当に絶対ここは勝つ、うん、夏江にも最後で、ああそっかそっか、一勝もできないってなると本当に多いってなりますし変なジンクスになりそうですよね。いや、まあ、そうそう、うん、ここ最近結構ねその金沢スタメンをいじってきたり、まあ、ベンチ入る選手も結構流動的にはなってきてるんですけど、はい、町田戦の予想スタメンいきましょうか。あ、そうですね、うん、ゴールキーパー、まあ、後藤選手ですよね、はい、ディフェンスラインはおそらく変えないですよね、うん、あ、松田選手、広井選手、庄司選手、うん、渡辺選手、はい、あ、もしかしたら広井選手に石尾選手が入るかもしれないですけれども、あとはそうですね、まあ、島田選手は出るでしょうし、うん、まあ、力也選手、藤丸選手も変えないですよね、はいはいはい、で金子選手のところ前半で変わったんでどうなるかっていうところですよね。辻尾さんは誰が見てみたいですか、ここ、うん、そのまま金子選手なのか、まあ、金子選手をトップに持っていって、うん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 、まあ、大石選手を左にスタメンとか、うん、そっか、金子選手トップで使うっていうことも一つなんです ね、はい、まあ、でも前の丹羽選手、杉浦選手は非常に頑張ってたし、お互いの距離感も悪くなかったのでそのまま見たいんじゃないかなっていうところで、まあ、左のとこだけですかね、どうするか、大石選手スタメンでいくかもしれないですね。よかったですもんね、はい、チトがベンチから外れてるんですよね、数試合、なんかおそらくまあ守備のところだと思うんですけどね。うん、そっかそっか、うん、一発はあるけどバランスとしてはちょっと崩れ気味になっちゃうんですかね。そうだと思いますね、そんなイメージじゃないですか、ね、そうですね、攻守って考えたらそうですね、うん、2トップは丹羽選手、杉浦選手でいきそうですね、そのままで、はいはいはい、うん、まあ、本当にフォワードにゴールが生まれてほしいですよね。フォワードなんで点取ってなんぼなんで、ね、そうですね、はい、これどうします、ダゾンのカメラマークちょっと文句つけておきます。あ、言ってください。いや僕もね、さっきちょっと、はい、こう見返してて、うんうん、でパソコンで見てたんですよ、うんうんうん、で一番大きい画面で見てたんですけど、はい、いやなんか寄りすぎてるなと思ってエスケープを、うん、はははは、寄りすぎてるなと思って、うん、こう引いたんですけど、うん、いや同じやな、そうそうそう画角がそんなんだったんですね。そうなんですよ、昨日の群馬戦なんですけど、そのダゾーンのカメラワークがだいぶ寄ってたんですよね。いや、やっぱそうだったなと思って、うん、はい、パスの受け手が全然見えないから、はい、どうなっとるかって全然分かんなくて、いやでもこの試合だけかな、どうなんかなと思って他の会場の試合見たらやっぱりいい感じに引いてたんでここの会場だけだったかもしれないですね。ちょっとテンションアップに抜きたかったんですかね。どうなんですかね、引きのあの全体であんだけ寄っちゃうと、うん、カメラの横移動が多いので、はい、うちの奥さん寄ってましたからね、気持ち悪いって言って追いつかんわって言って、まあまあそうですよね、うん、あ、ここはちょっとね改善してほしいなって、うん、途中でやっぱ思いましたもん、こうダゾーンに問い合わせしようかどうしようかもうちょっと引いてくれませんかってそれ対応できるんですかね、わかんないけど
はい、ということで最後残り16試合、カナさんの展望、はい、もうね残留争い巻き込まれてるって言っても、もう過言じゃないと思うんですよ。あ、そうですね、うん、まだまあ16試合ありますけど、はい、やっぱここまでのこう戦い方とか、はい、ここ最近の流れとかを見ると、うん、やっぱそんな簡単にこう勝ち星を並べるっていうのは難しいのかなっていうところで、はい、で残り16試合ですけれども、うん、どうでしょうか、肝はやっぱ直近の3、4試合。そうですね、うん、町田戦、北九州戦、山口戦でどれだけ勝ち点を伸ばせるか、うん、大事です。前半である程度貯金を作って心の余裕を持って後半に挑むか、まだまあ残り試合あるからそこで勝ち点を取ればいいかっていう、結構背水の陣で臨むかみたいな、はい、いやもう本当に大事な試合ですよ。かなりこう戦い方も含めて変わってくるかもしれないですね、はいはいはい、じゃあここの次からの3試合本当に注目ということで、はい、町田に勝ったらだいぶでかいですね。でかいです。チームの雰囲気もね、そのメンタル的なところもかなりこう上がってきますし、うん、北九山口は本当に落とせんすよね。落とせないです、うん、抜かれますからね北九とか。あ、そうですね、もうほぼほぼ直接対決みたいになっちゃいますもんね、はい、うん、残留争いの次節は町田戦、9月4日ホームということで、はいはい、皆さんの熱い声援をね集結してね、花火もありますしね。あ、そうですね、ということで9月11日のアウェイ北九州戦ですね、はい、ここは、ダゾーン見ながらライブ配信で生解説を辻尾さんがやってくれるということなので、はいはい、そちらもぜひお楽しみにしていてください、はいはい、じゃあ今日はこの辺にしておきましょうかね、はい、またお会いしましょう。さよなら。さよなら。